でもうメタは結構リスクが高くて、うん、これやるんだったら絶対にここで受けなきゃダメ。そうですね、そこで済むの最悪ですよね。そう、うん、だったらメタ語りはせずに全うしといた方がいいと思うんだけど、四条美佐子氏の場合、こいつが何人もいてあ、今噛んじゃったとか、あ、今滑っちゃったとか、私何喋るんだっけとかを全部言っちゃうわけ。言ってる。で、これが雑音になってんので、お客さんはこの人が言ってることを聞こうとしてんだけど、こっちにも反応しなきゃいけなくなるから忙しいわけ。あで、こいつらをもう殺しちゃえばいいっていうことなんですね。で、司会はなぜできるかっていうと、場数をこなしてることによって予想外のことも予想できてるわけ、こういうことを言い出すやついるなとか、あ、トイレいきなり行きたいとか言い出すやついるなとか、そういうパターンも知ってるから、心が動じずに、全うすることができるわけじゃないですか。でも基本はそれと同じなんですよ。全うすればいいの、自分が言いたいこと。で、変に場に合わせて喋ろうとしない方がいい。そうするとこの自分語りが、メタ語りが顔を出してきちゃうので、これはまあ若手の芸人にもよく言うことなんですけど、今ちょっと噛んじゃいましたけどねが誰が得をする発言なのかってことなの。実際噛んだとして、司会で言わない。そうでしょ、噛んでも言わない。でも MC の時はでもちょこちょこフリートークの時とかは言うね結構これ見られる先輩、私もよく見る守護霊。そう、守護霊、いろんな守護霊が自分に突っ込んじゃうんだけど、それがそもそもこれ突っ込みのスキルが高い人以外はやっちゃいけないことなのよ。勉強になる。やってる人もすごい見る。守護霊だけどなんか変な身内感がありますよね。そうあれすると、まあ、なので、そもそもあなたのことを知らないとかっていう人の前でいろんな四条美佐子が突っ込んできても、そのパーソナリティを知らないから反応に困るだけなの。そうやったら堂々とやりきった方がいいですよ、はい、なのでもう最初から予定している話すことがあるんだったら、ちょっと今噛んじゃったなとかうまく言えなかったなという心の声、雑念、はもう消して言うべきことを言うってことに全うした方がいい。こいつらがいるからこういうふうにいろんなところに行っちゃうわけ。だから こいつの方が強くなっちゃったりとか、こいつの方が強くなっちゃったりとかして右左って言ってるうちに、本来通るべき道を外してしまうのよ。で、半端にもう表に立ってるからこのこいつらのトークの方が面白くなっちゃう時がある。だから幹よりも枝の方になっちゃう。なるほど。だけどまずは幹をしっかり通すっていうこと。そうですね、なんか失敗したのが、あ、いつものやつだ、みたいな空気感はすごいある。先輩のイベントとか、確かに。でもね、失敗について自分で語らなくていいの。お客さん、あ、今失敗したなと思うけど、別にそこ触ってあげる必要もないし、基本的になんかこうコール&レスポンスだったら、今は普通にできてたと思うので、そういう予想外のことも、場数があれば対応できるようになるし、ただ変にこう自分語りをしていっちゃうことでお客さんがこう まどろっこしくなっちゃうから、誰の話を聞けばいいのかって分かんなくなっちゃう。なるほどね、こういうのあるわ。あるある、すごいあるよ、すごいあるよね。めっちゃある、めっちゃある。でも今本当に考えたら、司会の時それは本当にやらない、やってない。私もすごい前に行きましたけど、先輩の最高系は司会の時ですよ最高系マックス、最高系。そう、それが四条美佐子、それが四条ぐらいしかないですこのね、メタ語りは本当難しいの。すごい技術がいることだから。やりがちな人多いんですよね、たまに見ます。やっぱりあのね、だからラジオで言うと伊集院光さんがすっげーうまい。あー、すっげーうまいから一人で語っててもすごいたくさん笑える場所を用意してくれるんだ。それを真似する人が多くて聞くに耐えないんだけど、技術がないからそこまでいけないと。だからしっかりちゃんと行くべき道があって、遊ぶようにメタ語りを入れられる人だったらいいんだけど、そこまでコントロールできないんだったら、もう自己言及は避けても自分が言いたいことだけをストレートに言った方がいい。だから司会がマックスって言われてるんだったら、やっぱ司会の時の四条美佐子で言った方がいいんじゃないかな。なるほどね、
うん、なんかそれすごく別の悩みになって、うん、トークとかではなくと、うん、その司会は結局多分演じてるんですよね、まあ、司会者というね、うんうんうん、でそのコンテンツにもよるしその場面場面にももちろんよるけども、うん、多分そこを演じていて、じゃあ素の美佐子で、うん、ラで行った時にすごく出るんです、うんうん、分かるっていうのが今、うん、だからこれはそのどっちの方がいいかっていう選択になってくるんだけど、このメタ語りまで含めて史上美佐子として愛してくれる人が多いんであれば、うん、今のままでもいい。難しい問題だね、クッキーさん。これでもここからでもやっぱ私シンガーソングライター史上美佐子ももっともっと売れてほしいから、うん、今ここであの受け入れてくれた人を満足するよりも、うんうん、一旦封印して、うん、もっとこうね、あのファン層を増やして、うん、でツイッターとかでもっとパーソナリティとかをね知ってもらってから、うん、ちょこちょこそういうのを出していった方がいいんじゃないかなと思う。もうちょっとクオリティの高いこのメタ語りをできるんだったらやるべきかもしれないですけど、うん、多分今先輩の周りにいる、まあ、めっちゃリアルな話ですけど2、30人ぐらいをずっと喜ばし続けたいんだったら今のテンションでいけばいいと思うけど、この先をもっと違うの違うの、いや今だな、美佐子の顔よびっくりした。30代真剣喋り場になってきましたけど、ね、でもし別にここまで全部含めて史上美佐子だって言いたいのか、うん、ここの人だけが本当に最初から言おうと思ってたこととか、うん、感じてることをストレートに言える人が中心の史上美佐子だと、うん、印象付けたいんだったらまずメタは封印して、うんうん、でそれは今応援してる人は理解してくれると思うよ、うん、ちょっといや、これ難しいです。今現状先輩のこと好きな人は多分そのメタ語り含め愛されてる、うん、そのところがポンコツキャラみたいな、ね、でもなんだけど、うん、この間あの道玄坂秘密基地だと閉店したんですよ、うん、閉店した時にみんなそれぞれステージで喋ったんですね、うん、でその時に、まあ、ツイッターでお客さんの感想で、うん、速報美佐子がちゃんと喋れるようになって、うん、驚きでしたよ。そう、うん、でもそれを喜んでくれたっていうのが見えたから、うん、できて、難しい難しい問題か。30代半ばにして成長の過程を見せられるっていう、ただ、うん、やっぱりここはもう表に立つ人間として、うん、やっぱこいつがまず面白くないと。そうなんです、こいつつまんねんすよこれだから枝が魅力になっちゃってるわけです。うん、そうですね。だけどまずここで勝負しようよ。あ、いや本当そうですね。そうあるべきですね。こういうのは保険だから、うん、で今ずっと保険を使ってる状態なんだよ、うん、でもまずここが本当のその史上美佐子だったら、ここで勝負すべき、うんだと思います。うん、うん、いやもうそうね、いや先輩の今後のためにはそうなるそうですね。まずプレーンな状態で、プレーンな状態で健康体で、そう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 、行って、うん、